でカエルを作りたいと思います。結構じゃあやりたいと思います。まず半分折ります。半分に折りたいと思います。綺麗に折った方が綺麗なやつになってめっちゃ飛ぶね。そう。めっちゃこれ飛べるんだよ。飛ばへん。めっちゃなってた。ほら飛んだってなれますね。カエルの折り方はまず折り紙を半分に折ります。そしてさらに半分に折ります。折ります。そして半分の線に合わせて三角形開いて反対側に三角形そして半分の線を目指して半分に折ります。そうするとバッテンに線が入るから折り込みます。そして下も真ん中まで半分。そしたら山をペコッと避けて真ん中に合わせて縦に折ります。そして反対も同じように折ります。そしてお山を開いて下を真ん中に持っていったら三角になるように両方とも折って広げながら引っ張り出したら下ろして折り曲げます。折り曲げます。斜めの三角に折り曲げます。折り曲げます。そして下を上にやって半分に折ってカエル足と手もできたカエルだよ。できたので鉛筆で目を描きたいと思います。でもこれ描かなかったら幽霊になっちゃうからほんま。カエルの幽霊や。カエル幽霊になります。カエル幽霊ちゃうわ。わい、できた。あ、めっちゃ飛んだ。でもこういう感じになったから飛んだ。できた。使いたね。疲れた。コップ使って遊びたいと思います。3つよ。カエルをお皿に入れたいと思います。やりたいと思います。水着だよ。ブラック入ってよ。ブラックはいお願い。あ、入った。ブラック入って。ブラックお願い。あ、ブラックお願い。ブラックめっちゃ使ってるけど。ブラック。
みんなバイバイ。